かに傾斜ありますね。あっこがマジでやばい。今から突入するところ。いや、どうやって握ったんですかね。あっこ行ったんですよね。うわ、ここマジでやばそうやな。クラックあるか、あればいけそうやけど。でもクラックありそうやな。いったー。あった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 。うおー、いったー。もう一枚ぐらい打ちたいねんけど。ちょっと温存せなあれかなと思って。なるほど。6枚じゃ怖いっすね。ちょっと怖かったな。すでに2つ損失してるから、謎の1個損失や。謎の1個。対応危な。危ねえ。俺基本的に対応するからな。ここで、なんか外れやすいね。はい、そうです。朝打ちとかになったら、絶対対応する。だから抜くとき気付けやな。いや、よかった。まあでもそれ無料だったんで。いや、パーティー的にきつくなる。やばい。このハーケ1枚なくなるだけで、精神的に。メンヘラになります。はい、ゆっくりですよ。あのところ。あ、マジっすか。すげえ。みたいな。おたけびあげるとき俺らあれやもんな。冷たいときやもんな。うわーって。あれでリードで登り切ったかのように登って、おたけびあげなくて、覚えてください。めっちゃ、めっちゃここにロープつけた状態で、ビンビンに引かれた状態。いや、いや、マジでおたけび上がるほどやばいんやろうな、もう。こんだけ精神的に戦ってるってことやろ。だってもう、オンドラは泣いたもんな。オンドラは泣いたもんな。ああ、なんか泣いてましたね。わかんない。
あラックラック。一応、アブミは簡単に回収できるけど、途中、テリア入ってるから、ちょっとやりづらいかも。やばめっちゃすげえ。なんだこれ。ああ、最高っすね。いや、来ないときついっすね、でも。もう足ないかん。はい。あとさえ越えたらさ、はい。ちょっとマシになる。はい。いやー歓喜のおたけびありました。やったよ、最初めっちゃビビって、いや、歓喜の方やな、みたいな、もう、落ちた方かな、みたいな。はい。確かに。確かに。これどうなるんだよ。ですよね。束縛になりますね。大西派遣。あ、いけた。お疲れ様でした、ほんまに。楽しかった。テリアのあたりが一番怒りだけに奪われました。あぶみ童貞を捧げました。隠れなきゃ無理やって。そこが泳いで切って切るから。とりあえず。見に行った。上からね。そこが釜らしいもん。まずあこ行って、あこ渡ってあこで切るやん。絶対。どうなってるのか全然わからない。水が。こんな暗く俺もロボット来るわこれ。あ、わかりました。